すいません。もういいですか。開けていいんですか。さっき開けたら見てください。ドキドキしますね。すごいこれは。やっぱ開けるのやめようかな。ダメですね。すみません。すごい。さっきこういう風に見てください。さっき英語だけで。後でみんなに見せる感じ。どうですか。わあ。すんげえ。あ。すごいこれは。すごい。見たい。いや、これはちょっとびっくりしました。また前回全然違うから。いいですか。ドン。おお。私がかけました。嘘です。すげえ。これはすごい。猫も美味しいし。サンマ。これはなんで恐竜なんですか。福井恐竜が。そうですね。恐竜王国でウェルカム福井。そっくり。福井お魚が有名なので、それを食い逃げして食われてる。美味しいとこ猫さんが食われるみたいな感じじゃないですか。それ子供猫ですからね。やっちゃうんですよね。恐竜に狙われてるみたいな。素晴らしい。OK です。にゃー、もらったにゃー。